あれもう立てちゃったの？立てていいって言ったよ。ただめちゃくちゃ俺立てたかったね。難しい。ちょっと分かんない。こっからが分かんない。いや、いいっすよ。森君横向いてもらっていいですか？あ、それだけでほら。やっちまった。てますよ。
取りに来てください。えぐ。はい、まず6本焼けましたんで、お皿があれば、お皿をじゃあ、はい、軽く味噌スパイスだけ振って味噌ますんで、スパイス。他の味付けはおのおのやってください。タコさん、これちょっと使い差しなんですけど、マジですか。僕もらっていいんですか。のお気に入り着火剤をうわあ、ありがとうございます。いただいちゃいましたこれ。ありぜひ使ってください。がとうございます。もらっちゃいました。